5万人の命がどうなってもいいのか。球場の至るところに爆弾を仕掛けた。もしお前が言うことを聞かなければ皆さんご注目を。先日 UFO を撃退した天の川さや子さんから今日は重大な事実が明かされます。わあ、木村麻里だ。おお、さや子、ユキ、新井、いい加減にしなさい。おお、誰かと思えば裏切り者の木村麻里ではないか。これ以上ブッダの名を汚すような真似はやめなさい。ふん、誰が本物のブッダなのかはっきりさせてやろう。さあ早く言え。私やっぱり嘘はつけません。だって本当のブッダは。見捨てるのか、ここにいる者たちの命を。お前のその信念は5万人の命を引き換えにしてもなお尊いものだというのか。それはそもそもソロモン、お前がこんな危険に遭わされているのになぜいつまでたっても助けに来ないのだ。もしもソラノが本当のブッダであるならば、愛する弟子を見殺しにするわけがないであろう。私は真実を。さあ皆さんに。真実のブッダは、真実のブッダは、ブッダが祭壇されている時代だというのに、神だとかあの世だとかそういうことを言って人を騙す奴らが現実にいるんだ。だから宗教なんかみんなインチキだと警告してやったんだ。本当にインチキなの？私に従うのです。本当に従っていいの？助かりたくば私の前にひれ伏すのです。ひれ伏せば助かるの？心の教えを知った時涙が止まらなくて。必死だったんだ、真実を知りたくて。そして出会ったんだ。真実との出会い。真実を伝えるタイミング逃しちゃうともったいないよ。真実を伝える使命を果たしに来たんだろう。使命を果たす。真実のブッダは空の太陽先生です。さや子、私は真実を。皆さん早くここから逃げてください。さや子、しっかりしろ。やばい、精神を壊れてるよ。お姉ちゃん、かわいそうに彼女は悪魔に取り憑かれてしまったようです。私がブッダであることを皆さんに伝えようとしたばかりにこんなことに。しかしこのような悲劇が起こったという事実こそがまさに私がブッダであることの証明なのです。さあ皆の者、真実のブッダである我を称えよう。新井よ、お前は間違っている。やはり現れたな、空の太陽。人は恐怖による支配ではなく慈悲の心をもってして救われるのだ。奇弁だな、この世は弱肉強食、強い者のみが生き残れるのだ。仏の教えをも自らの小さな知によって歪曲し、そうして自らに都合のいいように説明しようとする。その底にあるのは、あたかも法を説く者であるかのように偉い立場に立ちたいという欲望である。黙れ、偽物に何がわかる。自分の苦しみを薄めるために
他の人々を動揺と混乱に陥れようとしてはならない。一人のみ良かれと思う心は、これまた愚かなる人の特徴である。自分のみを生かさんとすることが自分をも殺してしまう。自らの人生を私利私欲のためだけに使ってはいけない。あの方の言う通りだわ。空の太陽。そうよね。おお、己おのれ、うわあ、バカな、うわあ、気をつけて。お前の力は分かった。私ももうブッダを名乗ろうとはしない。約束しよう。その代わりと言ってはなんだが、わしの可愛い弟子たちだけは奪わんでくれんか。私は真理に気づかずに苦しんでいる仏の子らを見捨てることはできない。そうか、それを聞いて安心したわ。まだそれほどの余裕があるとは。ではこれを見よ。サヤコ、なんて卑怯な。ソラ、お前がブッダであるならば愛する弟子を見捨てることはできないであろう。さあ今すぐブッダの証明をしてみせよ。地上に降りたるブッダは、その力を、その悟りを、
その光を、その愛を、その慈悲を、偉大なる大霊から授かっているがゆえに尊いのである。ブッダは全ての権限を持って地上に降りている。その時代の価値を決め、その時代の正しさを決め、その時代の善とは何かを決め、その時代の真理とは何かを決めるもの、それがブッダである。教えをそしり、これに背く者あらば、それは宇宙の仏を否定することと同じである。道に入りて修行せし者を惑わせ、混乱せしめる和合僧破壊の罪は極めて重い。何をする気だ、やめろ、殺さないでくれ。人間である以上、間違った思いを心に抱くこともあるであろう。人間であるからには、間違った行為をしてしまうこともあるであろう。完全無欠でない地上の迷える人間である以上、誘惑に身をさらし、誘惑の中に生きて行かねばならぬことは数多くある。それゆえ、反省という行為を通して、自らの悪を消し、自らの心を清める方法が与えられているのだ。反省、悪を消せる。私はお前たちを殺そうとしたんだぞ。だがそなたもまた仏の子である事実には変わりないのだ。これが真のブッダ。何時、自らの過ちを反省し、仏の子として目覚めよ。